今日は本当にお天気に恵まれまして、全国からこのような大勢の方々に参加いただきまして本当にありがとうございます。懐かしい面々の顔を見ますと本当に力が与えられます。大人の方々の出席ももちろん嬉しいんですけども、何と言いましてもですね、この小学生中学生のですね、この子どもたちの出席が年々増えていることに希望を感じます。昨年、皇居にのお茶会というのにお招きを受けまして、天皇皇后両陛下からですねお声をかけられました。思えば、森上の恋人植樹祭は平成から始まりまして、平成30年間ですね一度も休まないで植樹祭を続けてまいりました。そのことに対しまして、ねぎらいのお言葉をいただきました。何とおっしゃったかというとですね、森は海の恋人運動は平成を代表する運動でしたね、というふうにですね、両陛下からそういうお言葉をいただきました。それもこれも、もう何と言いましても、この室根の方々のですね、この熱い思いがあって、初めてですね、本当にこのような植樹祭を続けてくることができまして、重ねて感謝を申し上げます。さて、時代は令和に変わりましたね。今日は全国植樹祭がありまして、新しい天皇皇后両陛下が愛知県に実は植樹祭に行かれてるわけですね。それで今年はですね、この令和を記念した、苗木をこの3つの学校の子どもたちにですね植えていただくことになっておるんですけども、植える木はですね、実は、何という木を植えるかといいますと、子どもたちはこの字が読めるかな。はい、読める人は大きい声で言ってください。せーの。読めない。これは英検じゃない、漢検落ちるな、これ。大人の方々は読めますよね。せーの。あずさですよ。今日はね、君たちにあずさの苗を植えてもらうんだよ。ね。あずさっていう苗はですね、新しい天皇陛下のお印の木なんですよ。ね。でなんでですね、あずさの木が天皇陛下のお印の木になったかといいますと、実はですね、これはあずさ弓っていいまして、弓を作る木で昔から有名なんですよね。しなりがあって折れないということで、どういう困難にあってもそれを弾き返すような強い心を持っているということにちなんで、天皇陛下のお印にですね、あずさっていう木を多分選んだと思うんですね。でもそれは弓を作るだけじゃなくて、私たち漁師が命を預けるですね、炉を作る材料もあずさの木なんですよね。これは岩手県の宮古市が主産地として非常に有名だったわけですよ。炉だって、炉がもし海で折れたらですね、それはもう SOS ですよね。もうエンジンが止まったと同じです。ですからそういう意味もありまして、天皇陛下のお印があずさという木に選ばれたと思いますので、それを植えて今日植えてもらうことになりました。しかしですね、このあずさという字を使ったですね、もう一つ大事な言葉があるんですね。はい、これもちょっと読めたらせーので読んでください。せーの。上手さん、何言ってんだか、関係ダメだな、これは。上のあずさと書いて、これは上司と読めますね。上司、上司するっていうのは本を出版することを上司するっていうんですよ。実はですね、中国ではあずさの木に彫刻刀で字を彫ってですね、その上に紙をこう置いてこれをするわけですよ。だから本を出版することを上司するっていうんですよね。でも私は岩渕さんという船大工からですね、あずさの木をいつもこう削ってるのを
触らせてもらったことがあるんですけど、ものすごく硬くてですね、彫刻刀でちょっと掘れるような木がないので、あずさの木で上司するっていうのはどういう意味かなと思ってましたら、実はですね、中国のあずさと日本のあずさは木の種類が違うってことに気がついたわけですね。で、中国ではあずさの木ってですね、木の中で一番位が高い木だっていうふうに漢和辞典を見るとちゃんと書いてあるんですよ。今日帰ったら漢和辞典でちゃんとあずさ10近く見てくださいよ。いろいろ教えなきゃいけないですね。ですからこの、柔らかい木でですね、すごい加工がしやすい木なもんですから、これに彫刻刀で字を彫って、そして紙を敷いてこう出版するということで、あずさっていう字にはですね、二通りの意味があったということですね。で、一つは弓を作るですから、これはですね、昔で言えば武器ですから、武ですね、武器の武の意味があると。それはまあ今で言えば体、スポーツっていう意味でもありますよね。体を丈夫にするっていう意味。それからもう一つのあずさっていう、木の意味はですね、本を出版するっていう意味ですから、これはまあ学問という意味があるわけですよ。つまりこのあずさっていう木の意味は文武両道っていう意味があるわけですよ。ですから天皇陛下のお印の木としてですね、このあずさの木にふさわしい木はないわけですね。で、今日この、苗を、この子どもたちにですね、植えていただきますから、それをちゃんとですね、写真を撮ってですね、私は、新しい天皇陛下にこれをお送りしますから、今日はみんなちゃんと苗を植えてくださいね。そして、この森上の恋人祭、植樹祭を、ね、両陛下にこれからもですね、発信していきたいと思いますので、皆さん本当に今日はそういう意味を込めまして、令和をことほぐ植樹祭となりますので、どうぞしっかり木を植えていただきたいというふうに思います。本当にありがとうございました。